どうも、今日は2月の3日金曜日ですね。暦の上では節分で春なんて申しますけれどもね、本当にもうめっきり暖かくなってまいりました。めっきりばっきりぼっきりぼっきりね、暖かくなってまいりましたね。で、節分といえば、世間ではですね、最近恵方巻きなんてものがですね、まあ盛んに盛り上がっておりまして、まあ何でしょう、恵方、まあ何だ、福が来る方向なのかな、その年の恵方という方に向いてですね、太い巻き寿司を黙々と黙って一本食べきるというような風習でございます。なんか関西の方から来てるのかな、もうそれがなんか今全国的に広まって、でなんか最近だともう恵方巻きじゃなくてもなんか恵方ロールとか言って、ロールケーキみたいなもんでもいいし、あとはなんだもうアイスとか、なんか、なんだ、巻いた鳥を巻いちチキン巻いちゃったみたいなとか、なんかもうピザ巻いちゃったみたいな恵方なんかも、まあそれないかもしれないですけどね。それはちょっと盛りましたけど、なんかいろいろあるみたいですよ。まあ巻き、まあ僕、巻きだったらまあ後藤巻きか、まあ大黒巻きか、まあ巻き、なんで今日はね、まあ巻き寿司食べるかどうかわかんないけど、なんか、お寿司的なもの食べようかなーなんてことで、はい、寿司どころ大滝総本店、ドドンドドンドドドドンドドドン大滝大滝よいしょ、はい、失礼します。よいしょ、はい、どうもです。あ、どうもです。あ、とか言っちゃった、すいません、いつも見てます、ね、ありがとうございます。すいません、失礼いたします。寿司だThank you.
お疲れ様でした。ありがとうございました。最後いただけたらって。こんな大層なもんじゃないですけどね。ちょっとあれですかね、写真こういう形で、あ、全然全然、あのパソコンから引っ張って、あ、もう好きにやってください。はい、もうロギ、あの著作権フリーなんで、ちょっとガラスしていただきたいんですけど、ぜひぜひ、そうしていただくと楽しく見させてもらって、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで今回は大滝総本店さんにランチをしに行ってまいりました。いや、なんかサインとかね、あの書かせていただいちゃって、なんか逆になんかね恐縮しちゃいましたけどもね、もう申し訳ないですね。飾っていただけるそうなんで、もしあれなら大滝総本店さん行ったらちょっと見てみてください。写真と一緒に飾ってくれるというふうにおっしゃっておりましたんで、いやー、でも美味しかったね、やっぱり。恵方巻きは食べてないんですけども普通にお寿司と天ぷらの大滝御膳食べてまいりました。美味しかったです。はい、今回も満腹ジロー。